ふわひじりコロモライはオーダー外。田中希実は欠場。15日号砲。都道府県対抗女子駅伝。ご視聴ありがとうございました。素早く最新情報をもらえるように、チャンネル登録ボタンをよろしくお願いいたします。ありがとうございます。全国都道府県対抗女子駅伝、15日たけびしスタジアム京都発着。監督会議と開会式が行われ、オーダーリストが発表された。群馬でエントリーしていた1万メートルで日本歴代3位の記録を持つ不破聖衣以来、19=拓大=はオーダーから外れた。先月の全日本大学女子選抜駅伝にも出場しなかった。また、昨年の世界選手権で3種目に出場した田中希実、23=トヨタ自動織機 TC=も欠場が決まった。兵庫の浜本健秀監督は、大きな怪我や体調不良ではないが、年末年始の調整が十分ではなかった、と説明。前日に欠場を決断し、15日は出場選手のサポートに当たるという。4大会ぶり出場となる、世界選手権マラソン代表の松田瑞生、27=ダイハツ=は、大阪の9区10キロにエントリー。京都、兵庫、球場、福岡らのとの優勝争いが予想される。コメント。世界を目指すためとはいえ、大学生なのに欠場ばかりでは寂しいもんやで。16日号砲やなく15日やろ。